先頭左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 全体止まれ左向け左正座正座直れ前へ進め左右に向かって進め向こう正面に向かって進め中央に向かって進めブレイ先頭右前へ進め先頭右先頭右全体止まれ前から腰を下ろして休めここで石川県出身の学生を紹介します。私立剣中学校出身体育学科2年太田俊弘。県立寺井高等学校出身体育学科1年田中優馬。4年生起立3年生起立2年生起立1年生起立起立左右後来に立って進め一四列基準変更正当
らしい。先頭中央に向かって進め、左に円を描いて進め。内列回る右前へ、外偶数列右向け前へ進め、回る右前へ進め、外偶数列左向け前へ進め。内列環境方向へ、外列回る右前へ進め。内列左に円を描いて進め。先頭環境方向に向かって先頭左、先頭左、先頭そのまま周囲これ左向き前へ進め。全体止まれ。基準抵抗体系に集まれ。直れ。抵抗始め。報告。基準両手間隔に開け。直れ。皆様右向け右、正面へ注目。直れ。左右に向かってクロス方向前へ進め。先頭左、全体注目。起立。礼。素晴らしい。日本体育大学集団行動いかがだったですか。